cantada, creo que yo lo dejé. Porque me gusta la ficción puta. Sí. ¿Qué tal está pasando el día? Bien, bien, bien. ¿Cómo se siente aquí en el primero día en Japón? Es un mundo exótico para nosotros. Mucha sorpresa. El presidente de la casa editorial organizadora de esta conferencia, que se llama Kazuyoshi Masakado. A continuación, el señor Hirotaka Takeishi, rector de la Universidad de Estudios Extranjeros de Tokio. Haga el favor de tomar asiento, por favor. A continuación, antes de escuchar la conferencia del señor Mujica, quisiéramos pedir las palabras a diferentes autoridades. En primer lugar, quisiera que la señora haga el uso de palabra. Y parece que la máquina de traducción simultánea no está funcionando bien. Vamos a hacer ajuste de aparato. Quisiéramos pedir la palabra a la senadora. Voy a hacer nuevamente la situación. En primer lugar, los que quieren escuchar el canal japonés tienen que ajustar el canal 1 y para escuchar la, en español canal 3. No sé si se escucha bien. ¿No se escucha bien? Haga el favor de esperar un momento. Estamos haciendo arreglo de la máquina. No sé si están escuchando bien. Sí. Muchas gracias. Vamos a reanudar la. En primer lugar, quisiéramos que la señora haga el uso de palabra antes de escuchar la presentación, utilizando el micrófono, por favor. Minasama, konnichiwa. 私たちは遠くの国から参りました。日本の大局にある国から参りました。そして私たちが持っている現実も文化も日本とはかなり異なっています。私たちは日本に来て大変驚くことがおりました。いろんな面で違うことに気づきました、驚きましたが、いろんな意味で日本から東洋から学んでおります。私たちはウルグアイ人は東洋人と呼びます。なぜならば川を通してアルゼンチンの東側にあるからです。ある意味でその
名前ということで、東という名前がつくということで、日本とは共通性があるんだと思います。私たちにとりまして、外国語を専門とするこの大学に来られましたこと、そして国際関係を勉強なさっている方々の前でお話しできることを非常に嬉しく思います。そして私たちはいろんな意味で違う国ではありますけれども、歴史でも共通点がありますし、現代においてもどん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 世界は小さくなっておりますので、コミュニケーションによっていろんな面で近づいているし、世界は小さくなっております。そういった意味で私たちはこういった形で日本を知れたことを非常に嬉しく思います。非常に違う文化、そして遠い国ではありました違いますけれども、ここに来れて知れることを嬉しく思います。でもにそういった違い面はあっても、人間としては非常に どの人間でも同じだと思います。私たちはこの非常に短い時間でありますけれども、この時間を共有できることを嬉しく思います。また明日からは日本の歴史をまた学ぶ機会がありますし、広島にも行く機会があります。で、私たちは敬意を払って日本に起こったことを学びたいと思います。どうもありがとうございました。ha sido la palabra de la senadora Topolansky y la señora del expresidente. A continuación quisiéramos pedir la palabra al señor Masakado, presidente de la casa editorial que ha organizado esta conferencia.Muy buenas tardes, señores y señores. Con ustedes, Masakado, presidente de la Casa Editorial. Seguramente ustedes conocen nuestra Casa Editorial a través de la publicación del libro llamado Gen Descalzo. Nuestra Casa Editorial, estamos editando muchos libros de los niños destinados a las bibliotecas públicas, a las bibliotecas escolares.Nuestra casa editorial publicó un libro basado en el discurso pronunciado por el señor José Mujica, en aquel entonces presidente de la República, en 2012 en Naciones Unidas. Y en base a este discurso nosotros publicamos el libro titulado El presidente más pobre del mundo. Este es el motivo por el cual hemos podido invitar el presidente y su señora en esta ocasión. Para nosotros es un orgullo y placer. Muchísimas gracias por aceptar la invitación. Este libro ilustrado ha adquirido mucha popularidad y ha sido admirado por muchos lectores. Y actualmente en Uruguay hemos invitado a los dos autores, dos periodistas,que ha editado un libro en base a las entrevistas que ha realizado en los últimos 19 años con el expresidente José Mujica. Y actualmente el libro se ha publicado recientemente y traducido en japonés. Y este título es José Mujica, el presidente más pobre del mundo. La casa editorial Kadokawa publicó este librito con este mismo título. Ojalá que ustedes tengan la oportunidad de hacer lectura de estos libros también. Y aprovechando esta ocasión, hemos pedido al expresidente que hiciera un discurso destinado a los jóvenes que están aquí sobre el tema de la felicidad, para cuestionarnos si realmente somos felices en la actual sociedad japonesa. Y posteriormente tenemos programado un diálogo con el periodista Ikegami, entre el señor Mujica y Ikegami. Yo creo que esta conferencia y el diálogo que se va a sostener posteriormente será una conversación muy fructífera y constructiva para todos los oyentes. Para nosotros ha sido gran honor poder organizar este evento. Y antes de finalizar mis palabras, agradezco sinceramente al personal, al rector Tateishi de la universidad y todos los colaboradores de la universidad que ha tenido la gentileza de ofrecernos este auditorio para esta conferencia. Espero que ustedes disfruten de esta conferencia y diálogo. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Masakado.
Finalmente, quisimos pedir la palabra al rector Tateishi de la Universidad de Estudios Extranjeros de Tokio. Me llamo Hirotaka Tateishi, rector de la Universidad de Estudios Extranjeros de Tokio. Para nosotros es un gran honor recibir como orador al expresidente de la República Oriental de Uruguay. Y yo personalmente, en ocasión de la cumbre de Río 20, tuve la oportunidad de escuchar su discurso y el discurso me impresionó y conmovió fuertemente y tenía la esperaba tener alguna oportunidad. Y a mediados de marzo yo tuve la oportunidad de visitar Uruguay, pero en aquel entonces no pude visitar y conocer personalmente al señor expresidente. Y en ese sentido, para mí es un gran honor poder conocer directamente en persona al expresidente. A pesar de que él ha sido llamado el presidente más pobre, él mismo dice lo siguiente. 私は貧しいのではない。私はつましい暮らしをしているだけだ。私は自由が欲しいのだ。私はその人生を楽しむための時間が欲しいのだ。Quiere decir, yo no soy pobre, solamente yo soy austero. Porque yo quisiera ser libre y para disfrutar de la libertad necesito tener tiempo libre.A través de su conferencia, seguramente los estudiantes jóvenes entenderán en qué consiste la sobriedad y en qué consiste la libertad. Seguramente es una ocasión muy importante para reflexionar el concepto de felicidad y libertad y sobriedad. Esperamos, tenemos mucha ilusión de poder escuchar su conferencia, señor Mujica. Ha sido el señor Tateishi. Muchísimas gracias.Entonces, quisiéramos pedir que regresen asiento asignado para escuchar la conferencia del señor Mujica. Muchísimas gracias. Haga el favor de esperar un rato hasta que terminemos la preparación. Muchas gracias por esperar. Vamos a dar inicio a la conferencia de señor Mujica, expresidente de la República Oriental de Uruguay. Haga el favor de acercarse al podio, por favor. ドン・キホーテが言ってました。君が言ったところで見たことを同じそこにいる人と同じようなことを君はすべきだと言ってました。これは何を意味するのでしょうか。これが意味することは、例えばここ今日本ですけれども、日本人には独自の文化があります。そしてその考え方、性格があります。日本人としての在り方があります。また特異性、特性というものを持っています。
そういった特性に触れて私は非常に強い感銘を受けました。ある意味で私は私自身に言ってることです、私の友人にも言ってることですけれども、東洋のドイツ人のようだというふうに思います。例えば非常に秩序立ってる、そして非常にメトディックに秩序立って物事をするという印象を持ちます。非常に驚くべき文化だと思います。私は今回非常に感謝いたしております。人生に感謝しております。現在この80歳になって日本に来るチャンスが得られたことを感謝しております。本当に感謝しています。この私の訪日を実現してくださったこと、そして私が私の人生の後半に至ってこの重要な日本という国を知れたことを感謝したいと思います。私の国とは本当に対極にある反対側にある国であります。しかしながら私は今回いろんな形で謎解きをしてみたいと思います。いろんな形で思考を巡らしてみたいと思います。特に若者の人たちというのはこれから世界を担っていく方々です。そしてこれから重要な時期を迎える方々であります。すべての価値観というのは今いろんな価値観はありますけれども、最も重要な価値観というのは生きていること。なぜなら生きていること自体が奇跡だからです。なぜ奇跡なのか、無限の奇跡とも言えると思いますけれども、なぜならば生まれたこともない、今これから生まれるであろうチャンスがいっぱいあるからであります。そしてまた宇宙全体を考えたときにいろんな形でのチャンスがあるからです。そういうチャンスを与えられていること自体が奇跡だと私は思うのです。もし人生が本当に一番大切なものだとしたら、そしてそれだとすれば私たちの周りにある価値観というのは人間を生物としてある意味で考えなければいけない点もあります。すべての種と同じように私たちは種として生きなければいけない。さまざまな人間は意識があります。記憶も人間にはあります。情動も感情もあります。思考もあります。文化を作り上げることもできます。文明を作ることもできます。そして理性的に考えることもできます。抽象的に考えることもできます。そしてそれでも私たちは文明の一部に過ぎないのです。自然は私たちに対して特権を与えてくれました。おそらく私たち自身のことを考えろという意味で私たちにこういった特権を与えてくれたのだと思います。しかしそれぞれの生活というものを考えた場合にはどうでしょうか。おそらく私たちが簡単に忘れてしまうものがあります。あるいは忘れてしまっているように思えるものがあります。なぜならば実際に生きるということ、それは基本的には死に向かって歩むということだからです。しかし人間の生活の中にそれはまた他の人生とは違うものがあります。というのはある程度まで私たちは何かを作ることができる、
すなわち自分自身の人生の道を築くことができるからであります。なぜなら私たちには意識があるからであります。その他の動物というのはどうでしょうか。このような可能性を他の動物は持っていません。私が考えますに、まあそれはその絶対的なものではありません。またそれはおそらく部分的なものかもしれません。しかしいずれにしても私たちの存在の方向性というものを作ることができるのです。バカい皆様方、二つの選択肢があるのです。一つは生まれたから生きるということです。まあいずれの他の生きるものすべてと同じようにであります。またもう一つの選択肢というのは、そこから出発して私たち自身の人生というものを方向づける、そしてまたそれを自分自身で操縦していくということであります。すなわちこの奇跡のような生を受けたということの大義のために生きるのであります。しかしそのことは私たち自身にかかっている、私たち自身の意思にかかっていることなのです。私たちがいかにコミットするかということに関わっているのです。すなわち内部でどのような決断をするかということであります。例えば人生というものを気が向くままに生きるとすれば、例えば私たちの歴史の中における市場、私たちはこの市場の中に生きています。しかしその中で、あなたは自分自身の人生というものを動かすことができるのです。どうしてこのようなことを私は言ったのでしょうか。なぜならば人生についてコミットするということ、それは私たちが多くのものを受けているということを理解しているということであります。文明という非常に素晴らしいもの、それからまた世代にわたってのものを受け継いでいく、そしてそれによって可能になっているのが多くのものであります。今日さまざまな生活を容認しているものがあるのです。しかしまた非常に重要なことがありますけれども、例えば30年40年、それからまたあるいはそれ以上の人生というものがある場合、またもう一つ私たちが相続している、受け継いでいるものがあります。それは世界がこれからどうなっていくか、今後の世界というものに関係しています。私たちはこれだけ多くのものを受け取ったのです。それであれば私たちは何かを今後の世代の人たちに残すことができるように貢献することができるのではないでしょうか。私たちはまあそのような形での可能性がある種としてのもの、それからまた人生に対してのものというものがあるわけです。ですからこそ私たちはこれから来る世界というのが私たちが今生きている世界よりもより良いものにしようという意思を持とうではありませんか。ここで一つ疑問があります。こちらがこれが問題です、質問です。生きたから、生まれたから生きる、あるいは生まれたことを理解して、そしてまた私たちの存在自体に方向性をつける、そしてまた主としてのより良いものに対して戦っていく、哲学、政治、それからまた倫理などがあります。そしてこれらは同じパケット、同じ塊の中のものとしてあります。しかしながらこの市場というものを、それからまた歴史などを考えた場合に、その中で経済というものは倫理から、特に哲学というものから分離することとなったのです。
市場によって非常に組織だった社会の中に生きるようになったのです。そして私たちの文明というのは、おそらくそれが忘れてしまったものがあるのではないでしょうか。ギリシャの古い原則です。すなわち過剰なものがないということ、これが意味がすることは、すべてには限界がある、リミットがあるということ、そしてそれを認識するということであります。どうして私は今このようなことを申し上げているのでしょうか。なぜならば、もし人生生きているということが第一の価値であるとするならば、人生生きるということは負担ではありえないのです。例えばスーパーマーケットに行っていろいろなものを買うことができる。しかし人生の年月というものを買うことができるでしょうか。何でも買うことがスーパーマーケットではできます。しかしながら人生の何年間というものをスーパーマーケットで買うことはできないのです。そして私たちが私たち自身の存在というものに直面するとき、これは当然ながら私たちは努力しなければなりません。私たち全員尽力する、努力するためにしていかなければなりません。なぜならば当然必要な物質、必要なものというのがあるからです。そしてできるのに仕事をしないということはあってはなりません。例えば他の人の労力のもとに自分は働かずして生きるということ、これはあってはなりません。それはおそらく団結心のが不足しているということになりましょう。同じ種の他のものに対しての団結というものがないということになります。ただし生きるということは単純に仕事をするということだけではないのです。他の言い方をすれば、他にいろいろなことをする必要があります。なぜならば何かをあなたがもし買うとき、それはあなたは何かをお金で買っているのではないのです。あなたが買うということは、それはあなたの人生の一部の時間、そしてその時間をお金を稼ぐために費やさなければならなかった人生の一部の時間で払っているのです。そしてあなたは人生の時間というものをきちんと尊重しなければなりません。ですからこそ節度ということが重要なのです。なぜならば時間は必要だからです、重要だからです。人生を楽しむために、享受するために、自由な時間というものが必要だからです。すなわちそのあなたの存在、そしてまたそれはもう戻ってこないものなのです。例えばまた別の性があるというふうに考えるとすれば、おそらくそれは心の慰めになるかもしれません。でももしもこの人生において、この性において地獄とそれからまた栄光があるとするならば、それは栄光のために、生きるために、美しく生きるために戦うということが必要になるでしょう。これは何を意味するのでしょうか。すなわち浪費する、消費する、買うこと、買い物をするということ、
例えばそれは必要でしょうか。誰もそういうことを放棄することはできません。この文明というものがもたらしたものがあります。ただしここで問題があります。それはやはり私たち自身にリミットをつけるということです。それは時間を得るためです。皆さんの人生の時間、例えば若い時には、例えば愛のために多くの時間が必要でしょう。この愛というのは地上である最も重要なものなのです。人生の動力となるものです。もしもパートナーがいるのであれば、もし子供がいるのであれば、時間が必要です。なぜならば子供に向き合う、子供と一緒になる時間が必要です。もちろん物質的な必要性というものはあります。でももっと重要なのは時間を持って、そしてまた親愛を示す時間が必要なのです。物というのは親愛、愛というものをくれません。そうではなくて生きるものというものが愛をくれるのです。そのために時間が必要です。しかしながら、この人間というのはその欲のたくさんある動物であります。アリストテレスが言ったように、人間というのは政治的な動物です。なぜならば他のものが必要だからです。例えば一人で生きること、孤独で生きることはできないのです。あなたの存在というものはその他のもの、社会の他者があるからこそ可能であり、また確実なものとなるのです。もしも心臓病があれば、もちろん心臓病のお医者さん、医師というものが必要になります。自動車に問題があれば、もちろん機械に詳しい機械工が必要になります。人生の至るところで他者というものが必要なのです。例えばアイマラ族にとって、こちらはアンデス山脈に住んでいる人々ですけれども、しかしながらここで貧しい人、かわいそうな人というのはコミュニティがない人であります。すなわちあなたに同伴してくれる、一緒に生きてくれる、その人のグループであります。なぜならば一番多くの貧困、大きな貧困というのは孤独だからです。貧困というのは物の問題ではありません。それはこの人生というものを共有するということが重要なのです。しかしながら現在多くの市場をもとにしたさまざまな文明というものも発達してきています。そしてまた文明というのは一方では非常に素晴らしいものを築き上げました。例えばさまざまな素晴らしい技術というものを開発しました。非常に素晴らしい力です。そしてまた非常に素晴らしいものを得るということもでき、それからまた同じ力で歴史というものも推進してきた点があります。しかしながら永遠というものはないのです。そういった進歩の反面で負担も多く生じしました。例えば市場で非常に負担な面ももちろんありますが、全て悪いわけではありません。全て否定しているわけではありません。先ほどのギリシャの哲学に戻りますけれども、過度がいけない、行き過ぎはいけないということです。全ての私たちの人生を市場に任せてはいけません。
すべて私たちの人生、そして人生の冒険を地上の手に委ねてはいけません。私たちは文明を築き上げました。そして文明の発展の速度、創造の速度がどんどん加速度的に速くなっています。そして本来ならばその速度にリミット、制限をつけなければいけないけれども、現在はそれを統治する術もなく、その市場の力がまるで自律的な生き物のように、まるで動物のように一人で加速度的に進んでいます。ある物語で魔術の棒があって、そして地球を、ひっくり返す魔術の棒を見つけた。でもひっくり返したはいいけれども、ひっくり返した後にそれを元に戻す術を知らなかったという話がありました。今そのような状況が起こっています。私たちはこれから先何が起こるのかわからないという状況もあります。私たちは自分たちの人生を統治できるように、支配できるようにしなければいけないはずですけれども、でも私たちはその市場の力を現在統治できないくらいになっています。なぜこういう話をするか、例えば以前京都議定書が結ばれました。でその合意に基づいて何らかの地球破壊の、に制限を加えようとしましたけれども、それでもそれが止まりませんでした。それを実現することはできませんでした。で私たちは海の汚染がだいぶ前から始まっているということを知っています。知りながら私たちは何もなす術を持ちませんでした。私たちはそういうリソース、手段を持ってないのでしょうか。なんて恥ずべきことでしょう。今までこれほど人類でこれほどのリソース、そしてこれほどの能力を持ったことはありません。1分間200万ドルが軍事予算に世界中で使われています。しかしこれが最悪なのではありません。最悪なのはこういった方向性を今止めることができないことです。これは全て何を意味しているんでしょうか。こういった例を数限りなく挙げることができます。でも全てに関して私たちはブレーキをかけれない。その結果世界中の85人から100人のお金持ちが300人の人の富と同じくらいの富を占めるようになってしまった。これはどんな意味があるのでしょうか。ですから例えばいっぱいお金を持っている人、あるいは富裕者から何か学ぶことができるんでしょうか。私が言いたいのは、文明の中で多くのものを浪費しすぎたということです。で浪費、つまらないことに浪費しながら一番重要なことには目を向けてこなかった。一番大切なことは幸せになることです。でも今までこれほど生産性が高まったことはないのに、でも分配の仕方が悪いために今の私たち人類はそういった生産性の恩恵に預かっていません。わずかな人が恩恵に預かり、ほとんどの人がフラストレーションを抱えています。これは何を意味するのでしょうか。非常に美しい大義というのはあります。この大義というのは人生に意味を与えること、そして人生の存在に意味を与えること、そして種全体が良くなること、これが大切な大義であるはずです。もちろんいろんな形で
屈服したままで負けて生きることもできます。そして単なる守りに入ることもできます。そして多国籍企業のためだけに一生を捧げるという人生もあるでしょう。でも私のようにリュウマチ持ちの老人になった時、何が残るでしょうか。あなたはローンの支払いを一生続けるために生きてきたみたいになるでしょう。なぜならば毎しょっちゅう2年ごとに新車を買いたかった。そして家が小さいからまたもっと大きい家が欲しくなった。ですからそれでいろいろ負債を積み重ねていろんなことをしていて負債に追われる。ですから買うことによって自分でさまざまなそれを楽しみ、買うこと自体を楽しみにして自分の時間を、人生の時間を浪費してしまうわけです。でそういう形で残るのは物の蓄積に過ぎません。でもそれは私たちは頭の中で考えなければいけません。考える術はこの頭の中にあります。ですからこの頭を使えばあなたは自分の人生を誘導する、導いていくことができるはずです。みんな私のことを貧しいと言いますが、私は貧しいわけではありません。私は質素なだけです。以前はつましいオーステリティって言ってましたけれども、私は今好きじゃありません。オーステリティって緊縮政策と、ヨーロッパの緊縮政策と結びつけられるので今は好きではありません。私は単に質素が好きなだけです。私にとって重要なことさえあれば、重要なものさえあれば十分なのです。その方が、質素である方が私が本当にしたいことができる時間があるからです。私にとって大切なのは例えば社会運動ですけれども、他の人にとって絵を描くことが大切かもしれません。魚釣りをすること、あるいは遊ぶこと、あるいは木と触れ合うことが大切な人もいるでしょう。あるいは友人と遊ぶことが好きという人がいるでしょう。そういう時間を過ごすことが自由であるということです。ですからいろんな大げさな言い方、フランスの例えば有名な非常にいろんな言葉で飾るような人たちがいますけれども、でも本来の自由というのは自分がしたいことを自由できるというのが自由です。他の人に強制することなく、他の人の考え方を阻害することなく、それぞれの人の考えを尊重した中で自分がやりたいようにできること、他の人がやりたいようにできること、それが自由です。そのために必ずしも物が必要であるわけではありません。ですから本当に本当に必要なものがあれば十分なわけです。ただその必要性をどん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 必要にさせる、例えば市場に操られてどんどん必要なものが増えてしまうと、それは決してあなたは自由ではなくなるか、自由であれなくなります。なぜならばあなたの大切な時間がその市場によって失われてしまうからです。そしてあなたが欲しいものを買うためにあなたの自由な時間が失われてしまうからです。ですからもちろん私がこうやって話したからといって若者の皆さんに同感してほしいと思って話しているわけではありません。決してみんなに同感してほしいと思っているわけではありません。皆様方自身が自分にとって何が一番大切なのか、何が一番いいのかを考えてほしいのです。私たちは2つの矛盾する力によって作られています。すべての生命というのはもちろん誰でもエゴイズムを持っています。それはエゴイズムとは自分の性を守るため、自分の生存を守るためにエゴイズムというのはあります。です。例えば自分のを守るため、あるいは自分が大切に思う人を守るためにエゴイズムというのはあります。それはエゴイズムというのは、それが自然が私たちに与えてくれた、ある意味では自然のものでもあります。ただ同時に、また同時にもっと違った素晴らしい遺産も持っています。それは文明であったり文化であったり知識であったり、
それは前の世代が築き上げたものであります。前の世代が築き上げた文明です。そして団結、あるいは連帯、世代間の団結連帯です。だからこそ私たちはそういった大切な感情を中に秘めています。そういった感情を教育によってさらに精度を高めることができます。そして正しく生きることによってそういった中の感情を高めることができます。それを高めることによって自分のエゴにブレーキをかけることができるわけです。そして重要な教訓を学ぶこともできるのです。一番大切なのは共に助け合うこと、そして連帯協力です。それは男性女性含めて全て人間の協力であって、それが想像力にものを作る力になります。そしてチームワークで働くからこそ私たちの人生をよりいいものにすることができるのです。そういった意味で他者の存在というのは非常に大切です。こういった私たちが誰でも抱える矛盾をいかに抑えていくか、支配していくか。ただ人間は神でもありませんし、絶対神にもなりませんし、パーフェクトな存在には決してなりません。ですから、だからこそこういった社会というのは問題を今も抱えてますし、将来も問題を抱えるでしょう。それは人間が神ではないからです。私たちはパッション、情熱を持っています。エゴイズムも持っています。そして利害も持っています。そして間違いも犯します。正しい時もありますけれども、試行錯誤をします。そして集団で生きなければいけません。でも矛盾を抱えています。ですからこそ政治が必要なのです。政治というのはアリストテレスが言ったように、人間は政治的な生き物である。それはなぜならば人間が矛盾を抱えるからです。なぜならば完璧な社会などありえないからです。そうであるからこそ政治というのはさまざまな試みをして、そういった差のが共存できるように運営しようとするのです。紛争というのは必ずあります。それは社会的な生活の中には必ず紛争はありますけれども、それをいかに生存可能な、共存可能なものにしていくかというのが政治です。もし私たちが神であるならば政治はいらないでしょう。もし完璧であるならば政治はいらないでしょう。ですからこそこの政治というのは、何らかの組織の中で座っているということを意味するのではありません。そうではなくて、その他の社会全体のことについて心を砕くということなのです。なぜならば政治は重要じゃない、関心はないということを言うときに、それはまさに一つの政治的な立場というものを持っているわけです。なぜならば他者のものによって自分の靴を買う、あるいは他のものを消費するわけです。例えばどういうような家に住むでしょうか、あるいは花嫁のドレスを買うかもしれません。すべて最終的にはこの政治の行き、あり方、社会の行く末にかかっているのです。例えば政治というものを放棄するということ、これは少数の者がそれを制御するということを意味します。私たちは多くを生きてきました。文明というものは多くのものを残してくれました。例えば共和国、もちろん多くの
誤り地というものも一緒にであります。すなわち誰もが他の誰よりも上ということはない。また基本的に男も女もあるいは理論的に同じ、少なくとも理論的に同じ権利を持っています。青い血はない。例えば公爵伯爵というものもない。そのためにどれだけの犠牲が必要だったでしょうか。どれだけの犠牲があったでしょうか。このような基本というものを肯定するためにどれだけの犠牲が払われたでしょうか。例えばもちろんその全ての人にとってその出発点というものは違います。なぜなら民主主義というものは完全ではないからです。人間の誤りというもの、それからまた限界というものにもたくさんあります。しかしそれは無限の戦いなのです。常に改善するために、常に良くして変革していくためのものです。それぞれの心の中でより良くするために、そのためにも私たちの社会を良くするために戦わなければなりません。それこそが人生の生の大義なのです。そしてそれこそが私たちの存在に意義というものを与えるものでしょう。そしてそれは大きな責任です。特にこのような素晴らしい大学で勉学するもの、そういうような素晴らしいチャンスを得た者にとってはそうです。そのようなチャンスがあるのであれば、よりその責務というものも大きくなるでしょう。社会に手を差し伸べ、そのようなチャンスを得ることができなかった人のために役立つという大きな責務です。もちろんここで考えなければなりません。子どもたち、それからまた老人たちというような脆弱な人々もたくさんいます。しかしその中で考えなければなりません。まあ、私は非常にその批判的なであるということは言えるかもしれませんけれども、悲観主義ではありません。反対です。私は人生を愛しています。そしてまた青少年を愛しています。ですからここで申し上げたいことがあります。最も重要なことは勝利することではありません。最も重要なことは、人生で最も重要なことは歩くということです。歩き続けることです。これは何を意味するか、すなわち転ぶたびに起き上がる、それからまた新たに何かを始める勇気を持つ、何かに負けるときに、打ち負かされたときにまた立ち上がるということです。すべての分野で重要なことは愛です。愛というものを私たちは生きるべきです。例えば仕事があります。そしてまた何かが起こって、そしてまた例えば収監される、そしてまた牢獄に入れられる、しかしながらまたそこから解放される、そしてまた生き始める、そして息をすることができる。まあいずれにしてもあなたの体が動くうちは、
毎朝毎朝体が動く。そしてまたこの生きているというこの奇跡というものを歌い上げるわけです。人間より強い動物というのはいません。非常に素晴らしいものです。しかしながらそれで自分自身を満足してはいけません。学ばなければなりません。そしてまた常に心を持って行動しなければなりません。すると大きな教訓を得ることができます。完全に勝利を収めることは絶対にありえないのです。常に何か欠けているものが出るでしょう。しかしながら絶対に全く敗北するということはありません。そしてまたじゃあ実際にどういうことで賞を得ることができるのかといえば、それはそのような意思を持って生きるということです。例えばこの人生の最終的にそのゴールの中に何らかのゴールとしてのアーチというものがあって、そこに到達するのではなりません。そうではなくて自分自身が意思を持って生きるということです。そしてまたそういうような生きる力によって立ち上がるのです。政治的な立場、それからまたモラル的な立場があります。政治的な立場というものは必ずしも何らかの政党に属するということではないのです。どこにあるとしてもそういうような立場というものを考えることができます。すなわち私は人生という党に属しています。残念ながら私はまだ神というものを信じるに至っておりません。もし信ずることができるのであれば、人生の最後の時に、おそらく神様にもう一度生きる、生かせてください、生きさせてくださいと頼むかもしれません。それこそがまさに賞ということになるでしょう。しかし私たちはこの生きるという奇跡というものを得ています。皆さん、どうぞよく生きてください。そしてまた毎晩あなたのベッドに入った時に、例えば5分間使ってその日1日のことについて考えてください。なぜならばそれぞれ自分自身の中にそれを評価する審判するものがいるからです。ですから自分自身に聞いてください。良かったのか悪かったのか、そしてまたそれをもとにより良い明日というものを築くようにしてください。それからまたぜひ家族を持ってください。家族というものは単純にいわゆる血のつながった家族ということではありません。そうではなくてその考え方の家族という意味です。同じように考える人です。人生を一人で歩まないでください。ですから何らかのその情愛というもの、それを一つも持ちない、持たないと一人で歩かなければならないことになるでしょう。非常に重い孤独の中で。しかし
もちろん私たち神ではありません。私たちは人間です。もし他の人に対して非常に大きな要求をするとなれば、それは人間というのは完璧なものではないので、友人を得ることはできなくなるでしょう。そして一人で歩かなければならなくなるでしょう。ですから例えばその社会というものを得る場合には、その寛容性というものが必要であるということも言えます。なぜなら人間というのは完璧ではないからです。だから寛容性が必要なのです。現在この状況の中において、私たちの上にあるさまざまな問題というものがあります。非常にグローバル化した世界に私たちは生きています。私にとっては2つの基本的な問題というものが感じられます。まず一つは金融資本というものが爆発的になっているということです。そしてそれがこの通貨というものを元にした生活というものを大きく変えているということです。これはもしまさにお金というものが重要になる。そしてまたお金を得るためにこの人生というものを大忙しであっちに行ったりこちらに行ったりとしているわけであります。この金融の資金というものが非常に多くある場合、そしてまたしかしながらそれは例えば生産というものを大きくするものではないというカウントもあるわけであります。まあ経済というものはこの金融というものをした、それからまたそれによって公共というものをなくした、そしてまたみんなが忙しく動き回るようになった。そしてこのような形で現在非常に大きな困難性というものが現在世界の中にはあります。非常に莫大な量のお金があります。これはさまざまな形で投機的に使われています。大量のお金です。すなわちそれらが単純に生産というものに向かうのではありません。またもう一つ他にも深刻な重大な問題があります。一つは私たちの文明のガバナビリティというものがないということであります。なぜならばそれは非常に大きなものになっているからであります。そしてまたこの文明というものが非常に大きく変わってきているからです。例えば大量のナイロンというものが太平洋の中に浮遊していたりするわけです。じゃあどうやってこれを解決することができるでしょうか。人間というものは気候というものを変えることができない。どのよう誰が言ったでしょうか。例えばアフリカの大陸の国々があります。技術的に可能なのはことがあります。これは例えばこれをその蒸気の鍋を使って使うことができます。それからまた水蒸気の量というものがあります。そしてそれによって砂漠の問題というものを対処できるでしょう。そういったことが全て可能です。塩水で農業を営むこともできます。塩水で生きられる種も多くいます。97の化学記号というのは全て海水から発見されています。世界ができることは本当に数限りなくあります。
でもそういった大切な決定を取る人が誰もいません。誰もそのために必要な課税することもできません。30年前から当便税という話が出てきますけれども、当便税というのは資本取引に対してわずかの税をかける、そしてそれによって投機を抑えようという税金ですが、それもまだ実現していません。なぜというか、資本の方が、金融資本の方が生産資本よりも重要な地位を占めているからです。私の小さな国でも お金持ちがいます。最後の1ペソまでインフラに投資しているお金持ちもいます。でも別の全然投資しない金融資本を、例えば今パナマでもパナマ文書というのが問題になってますけれども、その自分の資本を増やすためにだけいろんなタックスヘイブンを使ったりしてお金を動かしている人もいます。こういう状況があるんです。ですから皆さんのような若者はこういった状況に対して高鳴らなければいけません。こういった非常に馬鹿げたこと、悲惨なことを止めるために何か死ななければいけません。これは誰かが、誰も問題を解決できないという問題ではありません。人間がまとまれば、組織すれば戦うことはできるのです。まさにそうすることこそが連帯団結する、人類の連帯団結という意味だと思います。最後になりますけれども、私は若い時に多くの本を読みました。その後世界を変えたいと思いましたけれども、変えることはできませんでした。それで10年ぐらい刑務所に入れられました。非常につらい時期でありました。でもそれほどすごい厳しい時期を過ごさなかったら、今学んだようなことは学ぶことができなかったと思っています。他の人と同じように踏みつけられたり、ゴミのように扱われたこともありました。例えば軍事独裁であるとかの圧政もありましたし、あと私の同僚たち、同志たちと一緒に収監されたこともありますけれども、最終的に大統領になることができました。でもそれ以上にもっといっぱいしたいなと夢見たこともありました。いっぱい途中で挫折して実現しなかった夢もありました。何がじゃあ残ったのか、私は他の人がその道を続けられるように私はその道を耕してきたと思います。なぜならば闘争は永遠に続くからです。私は他の人たちを知ることができました。だからこそ私がさっき言ったことを言ったわけです。私が言ったことっていうのは、以前私が収監されて若くして世界を変えようと思って辛い時期を過ごした時には、孤独を慰めるために私自身に多くを語りかけました。ひょっとしたら全部には到達できないかもしれないですけれども、10ぐらいには到達できるかもしれません。常に自分が切り開こうとした道を、自分が掲げた旗を引き継ごうとする人は必ずいるはずです。日本ではなかなか希望を持てないというふうに聞いています。先前聞きましたけれども、若者の 30% ぐらいしか投票に行かないと聞きました。信じてないんですね。でももし信じられないんだったら、信じられるように何かをしてください。人生を信じられるようにしてください。
何か悪いことがあってそれを変えたい、そして不満を持つこと、それはいいことです。単に何もしないで不平ばっかり言ってるのでは全く変わりません。一緒に同じ気持ちを持つ人とまとまって一緒に何かをしなければいけないと思います。それがあなたの人生に、あなたの存在に意味を与えることだと思います。そうじゃなければあなたの失望が勝利してしまうでしょう。生きるためには希望が必要です。そうじゃなければ人生なんてどうでしょう。もし希望のない人生なんてどうでしょうか。今までずっと講演を聞いてくれた若者の皆さん、本当にありがとうございました。もちろん別に同感してほしいとか、そういう思いで話したわけではありませんけども、寝る時に私が言ったことをぜひ考えてみてください。Muchísimas gracias, señor Mojica, por el mensaje tan impresionante y tan conmovedor. Grandes aplausos al señor Mojica, por favor. He pronunciado un discurso, un mensaje destinado a los jóvenes, sobre todo ha explicado la importancia de valor para que los jóvenes supieran dedicar su tiempo valioso para enriquecer su vida. Ahora quisiéramos empezar la sesión de preguntas y respuestas. Quisiéramos recibir cuanto más posible todas las preguntas dentro del espacio disponible. Levante la mano los que quieran hacer las preguntas, y al hacer la pregunta póngase en pie para que el expresidente pueda ver su cara. Por favor, el señor con traje, por favor.非常に素晴らしいスピーチをいただきまして、どうもありがとうございました。今回講演を聞けて非常に嬉しく思っております。ちょっと質問があります。まず最初に、もし日本の首相であったらあなたは何ですでしょう。日本の写真、日本の今の社会を良くするために何をしますか。で、私たち若者は現在の日本社会、あるいは現状を変える、世界の現状を変えるために何が私たちはできるでしょうか。なぜならばほとんど日本人は仕事が人生であるかのように、あるいはお金を稼ぐことが人生であるかのように時間を過ごしています。でも西日本人は子供、恋人、友人、そして家族といるために本当は時間が必要です。でもいっぱい問題があります。例えば日本の企業はそれを許しません。また日本人の性格も問題です。例えばもし他の人が働いていたら、日本人は私たちも他の人のように働かなければならないと思います。ですから今私が質問したことのに対するお答えをムヒカさんから聞きたいと思っています。まず最初に、日本の首相だったら何をしますか。日本の社会を良くするために、これが最初の質問です。いろんな私が話した中にヒントがあると思います。社会というのは、いろんな大きな社会というのは集団としての大きなツールを作らなければいけません。つまり今の現状に例えば不満を抱いているのであれば、その人たちと何らかの形で一緒になって組織を作る、同じような考え方を持っている人、感じ方をしている人と何らかの形で組織を作る、それが一つの中で力が生まれると思います。その中で社会に意識を植えることもできると思います。もしそうしないとすれば、
社会そのものが、社会自体が変わっていくことはできません。ちょっと考えてみてください。何年も前のことですけれども、以前労働者は15時間も16時間も18時間も働いていました。これは100年ぐらい前のことですけれども、で、ちょっと頭のいかれた人が、闘争を始めました。なぜならば労働者は8時間働いて、労働して、そして寝る時間が8時間必要だと、 そしてそれ以外の時間も8時間1人だと、そういうふうに労働者は決めて活動しました。その労働闘争した人の多くは確かに亡くなってしまいました。で、その闘争から50年経った今でも、その権利を今知らない人はいないでしょう。その人たちがいたということはみんな知ってるでしょう。その権利のために戦いました。そしてその闘争によって他の人々の意識を開拓していったわけです。私の国の場合は過去100年間の間、主な労働者というのは牧畜産業の労働者でありましたけれども、そういった法律はありません、ありませんというか、8時間労働という法律が遵守されていませんでした。なぜならばその働き方が違ってたからです。で、今はその8時間労働が遵守されています。ですから、例えばそれが農村の場合であっても、そういった法令を遵守することはできるわけです。ですから、例えば間もなくこの文明が続けば、労働時間を例えば5時間6時間という労働時間になるでしょう。例えばロボットがどんどん入ってくれば、そういった労働時間に対する闘争というのが始まるでしょう。ですから、いろんな状況があっても、同じような考え方の人と一緒に集まって頑張ってください。何か魔法が変えてくれるなんて思えないでください。町の人と一緒になってすることによって望みが叶うのです。それが一番大切なことだと思います。そうじゃないと、ボーリング場だけで、あるいはコーヒー喫茶店だけで、話だけで終わってします。そして社会は変わらないで、今のままでしょう。ありがとうございました。で、2番目の質問で、若者が何をすべきか。市場にあなた方を奪われてはいけません。消費主義に支配されてはいけません。言うのは簡単です。でも、蜘蛛の巣に捕まってしまったようなもので、いつもこれを買え、あれを買えと攻め立てられています。本当に必要な不可欠なものだけ買えるようになれば、必要な時間はできるでしょう。じゃあ、私にとってこれから本当に必要なものだけ買うようにします。この定義を覚えておいてください。セネカです。セネカが言ったことです。貧乏というのは、必要なもの、多くのものを必要とするものが貧しいのだ。なぜならば、その限界を知らないから、とセネカは言いました。ありがとうございました。親切なお答えありがとうございました。Muchas gracias. Ha sido un estudiante que ha sabido hablar muy fluidamente en español. Y seguramente podemos aceptar dos preguntas adicionalmente. Como nosotros quisiéramos dar la oportunidad a muchos estudiantes, así que un estudiante puede hacer solamente una pregunta, por favor. La señorita con traje que está en las filas traseras, por favor.スピーチ、素晴らしいスピーチをいただきまして、どうもありがとうございました。私の質問させていただきます。
まあ、世界の各国に出ようという関心を持っている学生はたくさん行きます。ではその時にこの学生時代というものをどのように過ごせばよいでしょうか。より良い世界というものを作るためにです。こういう質問なんですけれどもお答えくださいますでしょうか。すいません、もう少し遅くゆっくりおしゃべってくださいますか。質問がよく理解できませんでした。まず最初に最初から話しますか。質問の始めからもう一度繰り返しますか。学生というのは世界のいろんな場所に出ようという関心を持っているんですけれども、そういう時に私たちは私たちのこの学生時代にどういう形で学ぶ勉強すべきでしょうか。まあ、おそらくその答えというのはもう似たものになるかもしれません。個人的な個々のその答えというものを知りたいのであれば、それはあなた自身から出てくるでしょう。それをあなた自身が獲得することができるでしょう。勉強して、それからまたどっかで仕事をしてというような形で、そしてまた年齢を重ねていくでしょう。そしてまた子供を持って、そして人生を継続していくことでしょう。そしてまた、まあ、良い素晴らしい人間になる、これはまあ一つの可能性ではあります。そしてまた他方、違う場合には、例えばあなたと同じような考えの人と一緒になってください。そしてまた逃走するための何らかの手段というものを作ってください。そしてそれは例えば社会的な組織であるとか、名前は何か分かりませんけれども、同じ志を持つ者と一緒にやってください。おそらく、まあ、若い人たちというのは非常に大きな思いというものを何か持っているでしょう。同じ思いを持っている人はたくさんいるでしょう。なぜならば私たち人間というものは、例えば風に吹かれる木の葉のように非常に弱いものなのです。しかしながらそれが一緒になればより強くなって、多くのことを表明することができるようになるでしょう。ですからこそ他者の強さというものもそれぞれ必要なのです。それぞれの大義というものは、いかに我々の人生が長いとしても、寿命が長いとしても、集団的な形で行わなければなりません。そしてまたそれを継続していかなければならなりません。私たちの人生が終わった時に、また次の人が同じようなことをして腕を上げてくれるでしょう。なぜならば私たちはこの種という同じ人間という同じ種の中にいる、同じ船の中に乗っているのです。そしてまたこの種というのは私たちに多くのものをあげてくれました。だからこそ私たちは種に対しても貢献する必要があります。どうぞ恐れないでください。あなたの心の中を覗いてみてください。おそらく原始の強い女性の心があるはずです。ありがとうございました。ありがとうございました。Ahora bien, no sé si hay otra pregunta que quieran hacer. Hay que el señor que está. Muchísimas gracias por su discurso. 非常に素晴らしいスピーチ、ありがとうございました。私の質問は次の通りです。あなたのお考えでは本当に全世界というのが幸せになるのは可能だと思いますか？なぜ私がこの質問をするかというと、私の
考えではそれはとても難しい、まあほぼ不可能のように考え思えるんですね。全員が本当の幸福というものを感じることができる社会、世界というものは難しいように思えるんですが、ご意見いかがでしょうか。確かに私たちは神ではありません。でもそれぞれが自分の考え方に基づいた生き方をして、そしてそうすればあなたは幸せになるし、あなたのと一緒に生きる人も幸せになるでしょう。いつの日か、私は最後の審判というのは信じていません。でも人生の何らかの時点でおそらく我々はある鏡の前に立ち止まるということがあるでしょう。そして私は私たち自身に言います。私たちは自分たちの人生をした、何らかの時点で私たちは自分の人生の総括というものをすることになると思います。そしてそれが来るとすれば、おそらく私はやろうとしたけれども失敗してしまった、何度も失敗したけどやろうとした、そしてまた100やりたかったけれども5ができた、もちろん完璧ではなかった、でもそれは有益な人生だった。そしてまた別の場合には、私は私の人生の中で何もしなかった、単純に私は浪費をした、消費をした、誰に対しても手を差し伸べることはなかった、他の人のことなんて一度も心配したことはなかった、決して誰かのために時間を費やすことはなかった。そしてそういう人がその時に自分自身を鏡で見る場合には、そこで自分自身に見るものは自分のエゴイズムに過ぎないのです。そしてその時にあなたは自分自身に対して失望するでしょう。単純に世界を変えるため、あるいは勝つために戦うのではないので、そうではなくて自分自身の心の中にあるもののために考えるのです、戦うのです。私たちは感じていくことができます。生きたから生まれたから生きるという、例えばそれは馬かもしれないし犬かもしれないし、そういうものと同じものになってしまう、あるいは自動的に自動的な機械のように生きるということもあるかもしれません。でもそうではなくて、私たちは頭というものがあるんです、心があるのです。ある程度までではありますけれども、私たち自分自身の人生に方向づけというのを自分ですることができるんです。もし音楽が好きならば、音楽に情熱を持つならば、そこにおいて自由を持つ、自由を探してください。もし私のように例えば絵画というものを、絵が好きなのであれば、その時そこに自由を見出してください。それからまた私のように農業というものが好きな場合には、それをすることができるでしょう。それは単純にお金を稼ぐだけではないためだけではありません。ですから何かあなた自身を幸せにするものっていうのを探してください。そしてまたそれから他の人を幸せにするということを考えてください。ですからそれは世界を変えるということではなくて、自分自身も変えるということになるのです。例えば私は世界を変えたかった、でも現在私は家の中の掃除をしているということがあるかもしれない。世界はまあそれを本当に変革するのはちょっとかなり複雑なものなんです。でも長期的には何だかが残るでしょう。何か
が残るでしょう。大きな闘争、大きな敗北の後で、そしてまたその後の闘争の後で、世界は違うものになっているでしょう。何か全く同じということはないでしょう。ありがとうございます。お持ちします。グラシアス。Como ya es la hora prevista para dar por terminada la sesión, sin embargo, como muchas personas levantaron la mano y por lo tanto vamos a aceptar dos preguntas más. Ahora, el señor que está en la segunda fila, vestida de traje, Muchas gracias por su historia, muy interesante. Quería preguntar. 私の質問なんですけれども、あなたの考えでは、あなたの見方では、テレビと、テレビと、テレビと、ラポリティカ、政治の関係というものはどうでしょうか。現在ここに多くのテレビ局が来ています。多くのジャーナリストがいます。マスコミの人がたくさんいます。ということで私の質問なんですけれども、なぜなら日本では私にはテレビというのは深い形で政治のテーマについて伝えることはないというふうに思えるからであります。そうですね、確かに実際おそらく気がつかなければならないこと、認識しなければならないこと、私3日4日ほど前から日本におりますけれども、そして私日本語分かりませんけれど、まあいろいろな絵図案というものを見ます。そしてまたそれによってさまざまなコミュニケーションというものがなされています。そしてまあ全般的な形で唯一私がこれについて申し上げられることというものは、当然ながら私たち市場社会というものに住んでいます。文明というのはその周りにあるのはこの市場の機能というものがあります。まあテレビというのがそれの全体的なものを示しているとも思いませんけれども、それからしかしながらいずれにしてもいろいろな、その例えばこういうようなものを使えばシワがなくなるクリームですとか言っていろいろなそのコマーシャル、いろいろなプロモーションというものをするわけですね。こういうものを買いなさいっていうようなことがたくさん言われます。なぜなら当然企業というのはその予算を組んでその製品を売るためのいろいろなキャンペーンをしなければならないからであります。でもその他に世界の中においてLa objetividad. 客観性というものがあります。 la honradez, それから objetiva, すなわち客観性ある栄誉名誉ということです。だけど中立というものはありえないんです。誰も中立であることはありえません。なぜならば私たちは物事を見るときに私たちが考えることに基づいていろいろなものを見ているからであります。ですから例えば利害があり社会階級があるわけであります。そして情報というのは人間によって作られるものでしょう。したがってある意味で
そういった人間、女性、そしてそういった利害関係を映し出すものかもしれません。情報というのはそういった人たちによって作り上げられているからです。それは現実かもしれません。ですからしっかり学ぶ必要があります。自分自身の考え方をいろんな情報源を渡ることによって自分の考えを構築する必要があります。そして必ず疑いの目を持って裏を取る必要があると思います。それは私たちはマスコミが大きな比重を占める社会に生きているわけです。テレビのない社会というのはありません。例えばテレビに出てこないものはまるで存在しないかのようです。見かけ上は。しかしテレビというのは世論形成に重要です。これは私は学生に向けて、大学生に向けて今話しています。一般の市民、一般の市井の人々というのは割と無邪気で、何か言われたことを丸鵜呑みにして信じてしまいます。でも皆様方はもっと高い教養の持ってる方だとすれば、もっと深い洞察をする義務があります。もっと深く考えること、そしてそういう思考をすることによって他の人が表面的に見えないものを見えるように皆様方がしなければいけません。それが闘争の一部でもあると思います。私たちは理性で考えなければいけません。しっかり物事を見なければいけません。そしてそれに基づいて現在社会に何が起きているのかを深い洞察をすることによって分析し、それを他の見えない人に伝えなければいけないと思います。ですからよく考えてください。そして口を閉じないでください。ちゃんと伝える手段を皆さんは持ってるんですから。私は好きじゃないですけど、皆さんが毎日毎日使っているこういう重要使える道具があるんですから、もちろん馬鹿げたことに使うこともできるでしょう。でも非常に素晴らしい高貴な大義のためにこの道具を使うこともできるでしょう。ありがとうございました。Muchísimas gracias por la pregunta, porque la respuesta, señora Mujica, ha sido muy importante e impactante para los que trabajamos en los medios de comunicación. Por último, la persona con jersey que ha levantado muy alto de la mano. Muchas gracias. Yo creo que usted estará deseando escuchar en japonés. Usted ha dicho que el amor es el valor muy importante en la vida. Yo estoy totalmente de acuerdo, pero muchas veces y algunas veces el amor puede crear la pobreza y la lucha o conflicto. Por ejemplo, supongamos que aquí hay una mujer muy guapa y yo quisiera conquistar a ella, pero hay otros hombres que están deseando conquistar a ella.Y yo quisiera luchar para ganar a ellos, para conquistar a ella. Y si fuera capaz de amar todos los hombres, lo ideal sería compartir la misma mujer con otros hombres. Pero eso es imposible. Y tengo que luchar, y tengo que tener más dinero, y tengo que ser más atractivo para poder conquistar a ella. Pensando de esta forma, seguramente el amor puede dar origen al conflicto. Y supongamos que vamos a tener familia. Y cuando tengo una familia, el hombre siempre quiere cuidar mejor a la familia. Entonces trata de dar buena comida, quiere enseñar buenos sitios solamente a tu familia, ¿no?
Y ese tipo de sentimiento es natural, pero ese sentimiento natural del hombre puede crear la pobreza para los demás. Pensando de esta forma, yo creo que el amor, tener sentimiento de amor, es bastante difícil. Además, amor hacia un individuo puede ser desamor para el hombre en general. ¿Y en qué forma usted cree que seremos capaces de amar a todo el mundo en general? No me cabe duda. Mochirón. あなたの愛に対するビジョンというのは非常に個人的な、個人主義的な考え方だと思います。所有的な考え方だと思います。あなたは好きな女性を自分のものにしたい、手に入れたい。でも彼女に聞かなきゃいけないんじゃないですか。あなたに征服されたいと思っているのかどうか、彼女にも聞かなきゃいけないでしょう。Exactamente, tengo ese problema actualmente con ella. 私が思うにはそれちょっと男尊女卑の考え方もあるような気がします。その知性的に例えば男尊女卑ではなくて例えば女性が選ぶんですよ。ひょっとしたら気づかないかもしれませんけれども、自分だけが独立してる、そして自分だけが決められるなんて思わないでください。De acuerdo. なぜならば、今言ってるのは例えば冗談に聞こえるかもしれませんけど、生物学的に考えればですね、彼女も無意識かもしれません。でも彼女が選んでるんですよ。彼女にとって子孫の残すとしたら誰と残した方がいいのかと。これは馬鹿げたことではありません。これは自然は馬鹿げたことなんてありません。ここにメカニズムとして私たちに刻まれてるんです。まるで私たち自身が自分たちを支配しているような錯覚があるかもしれませんけれども、自然としてのメカニズムに私たちは動かされてるんです。ですから自然学、生物としての本性を尊重しなければいけないと思います。 おっしゃるその、コンフリクトというのは分かります。でも生きていることというのはコンフリクトを持つことなんです。コンフリクトがないとすれば墓場にいる人だけでしょう。生きている人ならば誰でもコンフリクトは抱えています。問題はどうやってそのコンフリクトをマネージメントしていくのか。コンフリクトを持つことは避けません。ですから皆さんは家族のために、例えば家族がいるとしたら家族を守るために戦うというのは当然です。それはいいことです。でもだからといって他の人のために何もできないということではないですよね。他の人にも何かできたとすれば自分との家族の時もすごくもっと幸せに感じるでしょう。隔離されて社会の中で生きることはできません。例えば私は私のパートナーで一生懸命世界を良くしようと思って戦ってきました。でそれで子供を持つ時間がありませんでした。私たちは小さな地区に住んでいます。多くの子供たちがいます。で勉強する経済力がない子供たちがいっぱいいます。で私たちは学校を建てて、そういった子供たちも勉強できるように学校を建てて、そして国にプレゼントしました。なぜならば私たちは子どもを作ることができなかったけれども、親がなくてそして勉強ができない子どもたちがいるわけですね。それは生物物学的には私の子どもはできなかったけども、彼らは私にとって子どもです。私たちはそれが人間だし、私は人生を愛すからそういうことをしてます。そういうふうに考えてみてください。自分の子供のことも。Muchas gracias. Ha sido un consejo muy dulce. Muchísimas gracias por muchas preguntas que han hecho los estudiantes. Lamentamos a los que no han podido tener la oportunidad de hacer preguntas. Con esto quisiéramos terminar la conferencia. Ahora quisiéramos tener un pequeño espacio para hacer las fotos. Los que quieran hacer la foto, saquen sus cámaras.
sentado. Haga el favor de hacer las fotos sentados, por favor. Ahora vamos a disponer de espacio de tiempo para hacer fotos. Yo creo que hay cosas más lindas para sacar fotos.写真撮るよりももっとすごく楽しいこと、いいことってあるんじゃないですかって思うんですけどね。Pero a nosotros, los japoneses, nos gusta mucho hacer las fotos. Espero que comprenda nuestra preferencia también. Ahora, ¿han hecho las fotos? ¿Ha hecho la foto? Muchas gracias por su paciencia. Con esto quisiéramos dar por terminada la conferencia del señor Mujica, expresidente de la República Oriental del Uruguay, llamado el presidente más pobre del mundo. Muchísimas gracias por su paciencia, generosidad de aceptar y recibir muchísimas preguntas de los estudiantes. Grandes aplausos para el senador Mujica, por favor.